おはようございます。おはようございます。じゃあ今日は一日お願いします。こちらこそよろしくお願いします。お店の真裏なんですね、お家。そうそう。通勤時間。近くにね借りたんよ。夜遅くなるし。こういう日はお客さんが来てない。今週表彰式があった。これはちなみにいいキャベツなんですか？結構。いいと思う。今の時期のキャベツはすごい締まって、硬くて、あと糖度がね今13度ぐらいあるんで、一年中の中で一番美味しいキャベツが今の時期。ちょっと硬いんでしっかり蒸らすという技術的な部分では難しい部分に入ると思いますけどね。美味しいお好み焼きができると。だけど持って重たいものがいいと思うんですよ。これでずっしりくるのが。でしかも大きいよね、このキャベツが。一玉がすっごいでかい。重たいし、これで取るところを切ってあげる。ここを切り落とし。で、こういう知識っていうのはどこで身につけられたんですか？前の職がオタフソースに勤めてまして、はい。でオタフソースの中でもお好み焼き店を開業する人の研修っていうのを担当してまして、もう何軒もお店を開くのを手伝ってきたんですね。33年間でいろいろと糖度計を持ってね、糖度を測ったり、キャベツの産地に行ってたり、その麺屋さんに行ったり。開業したのはこのお店を。54か。そうやってお好み屋さんの開業携わってきたら、なんか自分もやりたくなるんだよね。自分だったらこうするのにとか、そういう思いがあってずっとやりたかったんですけど、なかなかお好み屋さんでやっても成功するって本当一握りのなかなかうまくいかないんですよね。傍から見たら簡単そうに見えるんですけど、お好み焼きってすごい奥が意外と深いんですよ。だから開業するのも二の足を踏んでたんですけど、10年以上前から食べ放題の店やりたいなとは思ってました。当時は薬局でいうと何だったんですか？当時はお好み焼きか課長。加藤。はい。やっぱなんせ自分でしたいって思いが多かったんです。強かったんですか？自分の能力を自分のために使いたいというの思いもあった。やっぱ会社だったらこうやりたいなって思ってもできないことってたくさんあるじゃないですかね。自分のやりたいようにやってみたいっていうのが。実際今はできてますか？やりたいように。できてると思いますよ。一人じゃできないですけどね。お願いします。お願いします。全員が取締役なんですよ。株式会社の。この役員で回して、あとはアルバイトと。これはもう社長が集めたえりすぐりのメンバーなんです。そう、えりすぐりなんですよ。全員オタフソースの関係者というか、オタフソースに勤めていて、お店をやりたいって辞めた仲間という感じですね。
これは食べれんとこね。それなんか食べれないと。捨てるところ。普通にゴミ箱に捨てりゃいいじゃないと思うけど、はいもう肥料にしてお客さんに配ってすごい大好評。これ2代目よ。酷使しすぎて。量が多いからってことです、ここの。一回これが壊れてなくなった時にもうやるまと思ったら結構言われるんで、肥料なくなったんですかみたいな。そうなんです。それで復活させたんです。これは関西風のキャベツの準備ですね。こんな感じでセットしておいてあげて、すぐにお客さんに提供できるように。まさか一緒にお好み焼きやると思わんかったのかな。何年ぐらい、だから30年ぐらいやってたと聞いたんですけど。だけ札幌におる時にニミさんが上司で来たんですよ。札幌？広島出身ですよね。広島出身。入社してすぐ札幌遊びまくりました。釣り連れてってもらったり。あ、結構じゃあ連れていろいろ面倒見いい方が。そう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 。この社長室、名ばかりでトイレです。釣り道具、あ、すごい。船。ここに常備してるんですか。そ何釣りが一番行かれます。う。やっぱり深瀬磯釣りですね。磯が好きなんで。こけて肘の骨折ってから調子が悪いんですよ。ゴルフもできんし、魚は釣れんしね。骨は折れるし、踏んだり蹴ったり。カツオの粉、昆布の粉、それから醤油の粉末、そういったものがブレンドされて、山芋の粉とかね、そういったものもブレンドされています。こういう具合に切るようにゆっくりゆっくり混ぜてあげる。多少もうダマが残るぐらいでやめるんですよ。でちょっと置いとくとダマがなくなっていきますから自然に。お客さんがやられるんで、なるべくこう簡単に美味しくできるようにということでうちは頼んでますよ。このぐらいまだダマが結構残ってるね。でもこんなもんぐらいで止めとくんですよ。でんぷんで粘りが出てるんですよ。こういう酵素が多い野菜類が酵素が入っていますから、酵素とでんぷんを合わせるとその時点からもうでんぷんの鎖が切れていってへたるっていくんですよ、生地が。ですからオーダーが入ってから生地は入れていく。姿焼きも人気メニューです。結構出ますね。やっぱりお客さんも、焼いたものを出されるよりも自分で調理したいっていうのもあるかと思いますんで、楽しく焼けて美味しく食べれるというので、結構イカ焼きは人気ありますね。バターと醤油を別で添えて出してます。贅沢ですね。そうなんです。最近イカも高いんでこういう風に姿のまま食べれるって機会はなかなかないと思いますんで。働いてみてどうですか。すごい楽しいですね。みんな優しいんで、すぐ仕事も覚えられて、やりやすい環境で働いて、自分も嬉しいです。33年間ずっと営業関係の。いや
20年ぐらいじゃないですかね、そのうちの。家庭科の授業なんかで食育の授業をやるんですよ、お好み焼き科のメンバーが。でそういったのをやるからお好み焼き教室っていう今のにつながってるとこもあるんですよ。子どもさんがお好み焼きに触れることが機会が多いとお好み焼きが普及していくじゃないですか、そうすればお好み業界も活性化するんでね、テーブルに鉄板があるんでお客さんの前で焼かないんでですね、アンケート取ってみるとお好み焼き屋さんに行かない理由で店主がうるさいっていうのがあったんですよ、一番に。自分たちで楽しむ世界っていうのを作ってもあげたいなと思って、一般的なお店じゃないスタイルでやりたかったからここを選んで、開業したっていう感じですね。最初は45人しか来なかったけど今いつも満席になる。それはどうやって広まったんですか？口コミでしょうね。焼くまでに焼きそばでヘラの練習とかもして、で最後一番難しい広島になっていく。合格したら免許皆伝。免許もらえるんですか？免許皆伝がもらえるし。広島肉玉そばの九条ネギかけ、これがおすすめですね。それと水イカ姿焼き、これご自分で焼いてもらいますけどプリプリの水イカなんで結構リピーターが多い商品になってます。お肉系のおすすめはですね、まずはハラミの焼肉、これすごく柔らかくて大人気です。食べ放題は、この3種類あるんですけど、まずは粉もん中心の食べ放題が3300円、それからお肉なんかも入った鉄板コースが3980円、極みコースといいましてですね、お肉から全てあるものが5500円となります。ぜひチャレンジしてみてください。麺のもおそばとうどんございますが、どちらにされますか？そうだね、だいぶかかると思う。
結構もうこのもうまだ10分ぐらいするのでほぼ満席なんですよ。そうなんや。いらっしゃいませ。まずキングを出してそれ食べて。失礼します。ミックス玉になります。こちらを買っていただきます。ますよ。全体ですか。お店よく来られるんですか。はい。いつも広島焼きをやっぱ頼むんですけど、今日は母と来たんで、どっちも食べてみようかなっていう関西焼きを。何ですか。これ6って何なの。スタート。66だった。見てみて。66かな。僕といて66。あ、でもそっか、66か。スタート。お姉さん慣れてますね。ありがとうございます。関西のソース。できる。まあこんなもんですよ。お姉さんは広島の方。あ、はい、広島です。お姉さんも広島。はい。母です。家でも結構作るんですか、お好み焼き。家だったらやっぱ関西が多いよね。言えば関西多い。あ、そうなんですか。それはなんでですか。簡単だから。やっぱ広島お好み焼きはでもお店で食べたいよね。食べたいのは広島。キャベツ甘い。ね。うまく焼けか。上手。どうですか、味、お姉さん。面白いです。今日は海鮮のお好み焼きを頼みました。めっちゃたっぷり入ってます、海鮮。エビが大きい。うん。エビ大きいですか。うん。イカも大きいよ。キャベツがなんか甘い。なんでだろう。見てたんですけど、どけどってわかんないんですよ。失礼します。肉だしのネギ。はい、花形お願いします。すぐお持ちします。美味しいよ。お肉ダブルですね、はいお待たせしました。これいらんけど、いいかついて。エビ。今日は何頼まれたんですか。いつもと一緒でね。肉抜きの生エビ2人前。どれぐらい通われてるんですか。月に2回ぐらい。すごい。少ない方がね。私は毎日来たいの。いらっしゃいませ。あと骨でネギを巻いて、ポン酢で食べてみてください。うまい。の油のところがちょっとネギであっさりしてる感じ。そして取っちゃったらええやん。あ、
お待たせしました。こちらを買っていただきます。チケットの方は熱くなるのでお気をつけください。ごちそうさまでした。ありがとうございます。これで何グラムなんですか。455ぐらい。ワンポンド。失礼します。お友の席になります。こちらを貸していただきます。タレの方を貸していただきます。これでしょ。でかっ。やば食べてるかな。わあ。これバターは？バター上にしてる。ニンニク？これ料理できるのがバレる。ここでいい。ここやるな。やばっ。でけえだろ。あ、高校生なんですか。高3です。やったん。ありがとう。持ってるこれ。柔らかくてニンニクの味が効いてます。八番さんの卵の失礼します。とろろ三枚玉になります。鉄板の電源つけますね。はい、ありがとうございます。すごっ。せーの。うまい。待って、うまくないだろ。なんか高さがプロやね。こんくらい？オッケー。じゃあラスト。ありがとうございます。よし。最高です。ありがとうございます。ありがとうございます。
15番。はい。あ、聞いてもらっていいかな。何の卵どうすればいいかな。ようちゃんがまだ関西でマスターと失礼します。肉玉そばが2つ。はい。いただきます。はい。どうぞ。注文の方以上でよろしかったですか。はい。とりあえず今。今日は何を食べられたんですか？肉玉そば。お味はいかがですか？美味しい。彼が言ってる通ってる学童保育っていうのは結構、お昼ご飯を自分たちで作ったりとか、こういうところに食べに来たりとかするんですって。実際お孫さんのおすすめ食べてみていかがですか？うん、美味しいです。ここは研修もされてるんですか？そうなんですよ。お好み焼きを開業されたいっていう方が来られて、でそこで研修というか働きながら、開業計画書とかドームとか、経理とかそういったものを全部一緒にやっていくというのをやってるんですね。で先日ももう近くでオープンしたんですけど、一切研修の料金とかそういったのも取ってないんで、開業を目指している人がいればご連絡くださればよいかなと思います。どれくらいの期間されるんですか？そうですね、最低3ヶ月は必要だと思いますね。で先日オープンされた方は1年半ぐらいここでバイトしながら技術を磨いて知識もつけるという形でやっていらっしゃいましたんで、1年ぐらいはやられた方がいいかなとは思います。未経験でも？そうですね、未経験の方でも十分1年ぐらいあればできると思います。その後お店オープンしても1週間ぐらい僕らでみんな応援に行ったりしますんでね、その辺も安心して受けてくれたらいいかなと思います。トロトロいぶらか。はい、半熟オムそばになります。はい、どうぞ。さすがにお神様のところに助けてほしいことがあるとしたら、自分がもう一回気がしてしまちなみに植木さんは何年目ぐらいなんですか？お好み焼き歴というか。20
4、5年。取られるの嫌ですよ。竹中さん何年ぐらいなんですか？僕らは全然 OK ですよ。僕は多分11、2年ぐらいじゃないですか。あんまり中はもそうなんですか。海鮮物を入れる時とかはどのタイミングで入れたらいいのかとか、別で焼いて入れたらいいのかっていうのは日々いろいろ考えながら焼いていかないと美味しいお好み焼きってできないですから、今もう自分ら3人どうやったらもっと美味しいになるじゃろうって話しながら作ってはいるんですね。はい、一番の肉。はい、失礼します。美味しい。どれ食べようか悩みました。悩み。何食べる？今後どういったお店にしていきたいとか展望はありますか？はい、今後もですね、いろんな世代の方に喜んでもらいたいという思いから、もっともっといい店にこの状態でしていきたいなと思ってます。今60歳じゃないですか。はい。何歳までしたいとか、今後ちょっとこの年までにこれを成し遂げたいとかあればお願いします。さっき言ったように、いい店にしたいんで、まあ力の続く限りやっていきたいなと。最後にいつも来てるお客さんに一言お願いできますか？本当にいつも来ていただいてありがとうございます。料理も居心地ももっと良くしていきたいなと思ってますんで、これからもまんまるのことをよろしくお願いいたします。社長今日は一日ありがとうございました。ありがとうございました。またお願いします。